おはようございます。速稼塾の久保です。今日はね、モンスケさんという方がコメントを書いてくださいました。記事は韓国、中国の真似して、海保測量船に調査中止要求という、そういう動画ですけどもね、 URL を、動画概要欄につけておきますのでご覧いただきたいと思いますけども、こういうふうに書いてくださってます。おはようございます。いつも楽しみに拝見させていただいております。ありがとうございます。観光らしいといえばそれまでですが、出社前の月曜の朝から気分が悪くなる話です。そうですね。早速新聞で確認しようと思い玄関に向かいましたが、残念ながら新聞は休刊日でした。そう、久保さんご指摘の通り、私の購読している地方紙も先日情けない社説でがっかりしました。最悪な日韓関係はムン氏との首脳会談を早急に実現させることが早期の打開策だと。それではムン政権の支持率が低下している中、韓国の術中にはまるだけのことは、ことは私でも感じていることになります。そうですよね。これはね、応じるべきではないと思います。私も同感でございます。戦後新聞は権力の監視を行い絶対に戦争させないという論調で、来ていますが、それゆえいつからか自ら売国奴になってきている感が否めないです。本当に残念でなりませんということで、私がね、言いたいことをそのまま言ってくださったような感じでございます。モンスケさん、ありがとうございます。いろいろとじくじたる思いのまま今日はね、会社の方に行ってらっしゃると思うんですけども、こういうことをね、やっぱりこう会社の人と語り合うこともなかなか難しい世の中ですよね。やっぱこの政治的な国際的な話っていうのは、なんかその身近な人としにくいような、そういうふうな雰囲気っていうのはやっぱマスコミが作り上げたものなんですかね。ある意味マスコミ、その新聞とかテレビっていうのは私たちの味方であり、権力の監視っていう役割も担ってるんですけども、同時にですね、そうではなくておかしな方向へ世論を誘導していくっていう部分も含まれていて、相当私たち情報を受け取る方がきちんとね、解釈力を持っていかないと簡単に流されてしまうんじゃないかなってことも感じますね。これからも韓国のこと、中国のこと、そして日本のことをしっかりと見ていこうかと思います。ありがとうございます。よろしくお願いします。で、もう一件ね、来てますね。ホゲホゲさんはい、同じ、動画に対してですけども、海事派遣して断固たる姿勢を見せろ、中国の尖閣展開の圧力に利用すべしということですよね。やっぱりね、尖閣諸島とか韓国の問題とか、その同じアジア地域でね、いろんな経緯が今まであったでしょうけども、何に向かうかっていうと、お互いに対する支配に向かうんではなくて、やっぱこう共和制というかね、調和といいますかね、相手の主権を認めてあげて、そして自分の主権も認めていただくというふうな形をね、取れればなとは私は思っちゃうんですけども、何ですかね、なんか中国とか韓国っていうのはものすごくずうずうしく私には映ってしまうんですよね。で、どう考えても、日本のものなのに自分のものだって言い出して、それでもう繰り返し繰り返しそれをね、ごねて、で根負けして、もうあげるよっていうのを待ってるのかなと思うんですよ。これは中国人同士でも韓国人同士でもこういうことしてるってことなんですかね。それとも他国民に対してだけこんなにね、ずうずうしいのかなと思っちゃうんですけども、いかがなもんなんでしょうか。私がね、日本で受けた教育によってこういうふうな感じ方をしていると思いますし、私の情報収集っていうのがある程度偏ってるのかもしれません。本当にね、自国民びいきなのかもしれませんけども、別に、ね、侵略をしようとかね、立ち向かっていこうとしてるわけではないんで、あくまでも防衛のための私は言論をさせていただくっていう意味で言うと、そんなにむちゃくちゃなことをね、考えたり言ってるわけではないような気がするんですけどね。またコメントいただければ幸いでございます。それではね、引き続き尖閣諸島の方に注目して、また動画の方をね、撮らせていただこうかと思いますんで、よろしくお願いします。それでは。